完全終了。オーストラリアが不思議に中国から10兆円没収した真相とは。近平の一斉で自分の資産を凍結される中国では、安全資産を持つなら海外だ。とのことで2015年以降、中国人富裕層はオーストラリア不動産を爆買いし、わずか1年で4兆円もの不動産が買われ、シドニーの戸建ては8000万円から1億7000万円まで跳ね上がった。これを知った地元民は、国民が自分の国で家を買えないなんておかしいと社会問題に発展し、2025年4月にオーストラリア政府はある政策を開始した。それは抜け穴の封印。これまで学生ビザでも購入できた中古住宅は、帰国するなら売却しろ、売らないなら空室税を年間1000万円払えと変更。しかも外国人は中古物件を買えなくなったので、不動産転売で儲けるつもりの10兆円が一気に飛んだ。これ違反したら資産の没収もしくは12ヶ月の禁錮刑に。一方日本は空室対策も追加の税金も一切なく、高く売れれば何でも OK。 これにネット民は、日本人差別をやめて早く規制しろよ。日本人が日本の家を買えないなんておかしいとの声が上がった。いつになったら日本政府は動くんだか。